じょっぽりしてる派だったら肉汁が落ちちゃった。小籠ポーズですよ。よし、いただきます。大丈夫です。来ました。元宮リベンジ成功。でもさっき俺のこと来たから回ってんですよ。
来た、こっち来た、こっち来た。お、初入れ。ラベルが見える。あ、いいですね。はい。お、ナイフ使ってる。お、かっこいいっすね。2002。おお。どういう風だった？あ、じゃあいいっすよ。あ、そこさ。これでいいの？お願いします。はい、ありがとうございます。何立てなんですかこれ。いや、あの時は雨だから俺もうあの時は本当もうあれはやる気な気がしますよ。あれはもうがっかりっつう言葉がある。がっかり。なんかやってる。おお、熱々。醤油ちょっとかけて。これ網抜きますね。あれはいい感じですか。いい感じですね。やってるもんね、プロだよ。なんだっけ？ああ。あれ、炭酸水。いや、炭酸水。ちょっともうちょっと乾いてる人もいるみたいですね。カラカラだ。いい見てますけど。それが。ああ。危なかった。信じましていいぞ。チャーバン。チャーバン。チャーバン。危なかった。めっちゃチャーバン。危なかった。これ朝日めっきりもういくらあれなんだよね。流れで落ちちゃうかな。
スウェーデンコーチの威力がすごい。大爆発。取れました。いただきます。おうまっ。やっぱ前に一回ちょっと